皆さん、この度はお騒がせしまして大変申し訳ございませんでした。事故から4日後、会見で謝罪した桂田社長。一方、以降は改めて記者会見を開くなどの対応はないまま、まもなく1年となりますが、今回ミンテレの取材に桂田社長が現在の心境を語りました。一刻も早く、見つかっていない方は見つかっていただけるように毎日お祈りしている。亡くなった方には供養をしているのと、毎月23日知り合いの方に頼んで専門的な供養をしている形です。事故の被害者への思いを語った桂田社長。遺族、家族への謝罪と説明について尋ねると、来てくれとなって分かりましたと、行くってなっていつとなってもなくなる、その辺はセンシティブな問題もあると思いますので、こちらとしては指示に従っているような状況と説明しました。そして KAZUNが沈没した原因について、国の運輸安全委員会がハッチの不具合と船底の隔壁に穴が開いていたとしてきたことを聞くと、桂田社長はまだ中間報告なので正式な原因は分かっていないとしつつ、こう話しました。私としては JCI さんの検査を受けて、車で言えば車検みたいなもんですよね。それが通っているんで普通に動かしていいもんだと。